て中速で行います。はい、停止してください。続いて、低速で行います。クリーム色のお子様用のリュック、クリーム色のお子様用のリュック、お心当たりのある方は会場入り口のはい、停止してください。お忘れ物。速度の違いは分かっていただけましたでしょうか。もう一度行います。最初に高速で動かします。ブルーのベビーシューズ、またクリーム色のお子様用のリュック、クリーム色お子様用のリュックが届いております。お心当たりのある方は会場入り口のコースまでお続いて越しください。中速で動かします。はい、停止してください。続いて低速で動かします。お客様のお